心霊スポットファイル1301、ホタルの墓少女像。ホタルの墓少女像とは兵庫県西宮市にある心霊スポット。万智谷墓地にありアニメホタルの墓の題材になった少女の供養のために建てたブロンズ像。深夜墓地前のバス停に座っており目が合うと家までついてくるという、足元のウサギの像の耳を蹴って壊した少年が翌日交通事故でウサギを蹴った足を切断したという話がある。心霊スポットファイル1302、ひとくらダム。ひとくらダムとは兵庫県川辺郡稲川町にある心霊スポット。水難事故や自殺で命を落とす人が多いため人を喰らうダム、ひとくらダム、と言われている。また有価トンネルというトンネルが沈んでおりダムの水位が低くなるとトンネルの入り口が見えてくるという。トンネルが見えるこの辺りでは雨の日になるとハイヒールを履いた女性の霊が現れるという噂がある。心霊スポットファイル1303。たたりの岩。たたりの岩とは兵庫県西宮市にある心霊スポット。正式名称は夫婦岩、おめこ岩とも呼ばれている。道の真ん中に岩があるが撤去を受け負った工事関係者が開始するといったことがあり、どこの業者も撤去工事を受け負わないという。この岩に触ったりいたずらをすると怪我や病気をする、長い髪の女性が四つん這いになって追いかけてくるといった噂もある。また赤い着物の顔が牛の女が岩の上で踊っていたという話もある。心霊スポットファイル1304。メリーさんの館。メリーさんの館とは兵庫県神戸市にある心霊スポット。六甲山にあると言われている。正式名称はない朽ち果てた洋館で羊の首の剥製が飾ってあるためメリーさんの館と呼ばれるようになった。館にたどり着くと三日三晩高熱にうなされてしまうという。三輪車で遊ぶ男の子がいる。人の顔をした樹木があるという噂もある。心霊スポットファイル1305。愛坂トンネル。愛坂トンネルとは兵庫県姫路市にある心霊スポット。大正時代に建設されたレンガ造りのトンネルで文化財に指定されている。トンネル内で突然エンジンが止まる、焦げ臭い匂いがする、顔が焼けただれた女性の幽霊が現れる。奇妙な物音やささやき声が反響している。トンネルを抜けたらガラスに手形がついていた。写真を撮ったら知らない女が写っていた。近くの池で遺体遺棄事件があった。今もまだ見つかっていない遺体が沈んでいるといった様々な噂が飛び交っている。さらにこの付近は昔は姥捨て山だった、天狗が住んでいるなど古くからの言い伝えも残っている。心霊スポットファイル1306、日の池。日の池とは兵庫県西宮市にある心霊スポット、夏の夕暮れだけに出る、て、だけの幽霊で、てっちゃん、と呼ばれている。プールで泳いでいると更衣室の方から子供の手で、おいで、おいで、される、ついていくと今度は出口の方から、おいで、おいで、される、出口を出ると右の木の陰から、おいで、おいで、される、さらについていくと火の池の前のトイレの中から手が出て、おいで、おいで、される、中に入ると個室のドアが全部開いて無数の子供の手が襲ってくるという、昔、夏休みに火の池プールに行く途中交通事故で死んだ子供の、手だけがまだ見つかっていないという噂がある。当時から寂しい場所で子供の行方不明があったようだ。心霊スポットファイル1307。高田牧場。高田牧場とは兵庫県加古川市にある心霊スポット。養豚場をやっていたことから、高田牧場、と呼ばれるようになったがかつては人の住む、武家屋敷、だったという、一家惨殺や集団自殺などの物騒な噂がある。廃墟となってからも自殺を決行する者や赤ちゃんを放置する者もいたという。女性の人影を見かけたり子供の泣き声を聞いた、頭のない女性の霊が現れるといった噂もある。心霊スポットファイル1308。三途の川の踏切。三途の川の踏切とは兵庫県尼崎市にある心霊スポット。正式名称は武庫川東踏切。人身事故があまりに多く発生するためあの世に誘う三途の川の踏切だと言われている。黒い人影、白いもや、白い服の女性等の目撃証言があるようだ。心霊スポットファイル1309。おたび橋。おたび橋とは兵庫県三田市にある心霊スポット。青のダムにある橋。橋から水に落ちたリカちゃん人形に手を伸ばし落水し行方不明になった少女が霊となってさまよっているという。少女の幽霊に、一緒にリカちゃん探して、私のリカちゃん知らない？
と声をかけられた人が多くいるようだ。橋のたもとにある地蔵はダムで悲惨な死や行方不明になった子供の霊を鎮めるために立っているという、心霊スポットファイル1310。工事屋ダム。工事屋ダムとは兵庫県高郡高町にある心霊スポット。完成当時から自殺の名所と呼ばれていた。自殺者が後を絶たない、水死体がゴロゴロ出てくるという物騒な話まである。年に数十人の自殺者が出ておりダムの看板には、ちょっと待て、この世で生かそう、その勇気、と記載されている。自殺者は水明湖にかかる緑大橋からよく飛び降りているらしい。そのため自殺者の霊が夜に出ると言われている。橋の近くにある緑公園のトイレには自殺者の霊が出るという噂がある。心霊スポットファイル1311。北条バスストップ。北条バスストップとは兵庫県加西市にある心霊スポット。中国自動車道のバス停。幽霊を見た、との証言が広まり深夜に肝試しをする若者が多くいる。上りによく現れるという、お母さんと小さな女の子の霊が日没後だけに姿を見せるという、昼間は下にある公衆便所に住み着いているという噂もある。またバス停の近くにある高速道路のトンネルの中では女の子の泣き声が響き渡るらしい。心霊スポットファイル1312。地蔵坂。地蔵坂とは兵庫県西宮市にある心霊スポット。道の脇に多くの地蔵が立っている。不審な交通事故が多発しており地蔵の仕業だという噂がある。事故をした車の屋根に白い人影や青白い人玉を見たという人もいるという。心霊スポットファイル1313。五階家。五階家とは兵庫県西宮市にある心霊スポット。監視カメラと厳重なバリケードフェンスでガードされているの池。アスレチック場があり女性と少女が変質者に殺害されたという噂がある。殺害された女性と少女の霊が池周辺に現れるという。近くのバス停では公園周辺で殺害された霊や自殺した霊が現世に帰るバスを待っているという噂もある。心霊スポットファイル1314。弁天池の牛女。弁天池の牛女とは兵庫県西宮市にある心霊スポット。この池の祠を午前2時に半時計回りに3周すると帰り道に蹄の音が聞こえてきて振り返ると頭は女で体は牛の牛女が追いかけてくる。戦国大名の娘が寺に逃げていたのを見つかり寺ごと放火されあまりの暑さに池に身を投げて恨みを持ったまま亡くなり牛女になったという。心霊スポットファイル1315。須磨海岸。須磨海岸とは兵庫県神戸市にある心霊スポット。大正時代から昭和初期には自殺の名所として有名だったようだ。また須磨海水浴場では溺れて亡くなる人も多い。水難事故が多い原因は自殺者の霊が泳いでいる人を海に引きずり込むためという噂もある。男の霊に手招きをされると海に引き込まれるという噂もあるようだ。心霊スポットファイル1316。朝日牧場。朝日牧場とは兵庫県朝来市にある心霊スポット。牧場の跡地。新耳袋第四夜山の牧場の舞台。赤い屋根の牛舎には牛を飼っていた形跡がない。二階建ての建物には二階へ登るための階段がない。建物内にびっしりとお札が貼ってある部屋があるといった噂がある。心霊スポットファイル1317。吉祥園。吉祥園とは兵庫県丹波市にある心霊スポット。旅館兼結婚式場の廃墟。建物内で低い男性の声が聞こえた。機材がトラブルになるといった噂がある。敷地内には4体の地蔵が設置されているという、心霊スポットファイル1318。ホテルフェアリー。ホテルフェアリーとは兵庫県神戸市にある心霊スポット。ラブホテルの廃墟、比較的綺麗な状態を保っている。建物内部に大量のお札が貼ってあることで有名。また内部を探索した動画配信者の映像に女性の霊が映ったという報告もある。この周辺には他に数軒の廃墟ホテルがある。心霊スポットファイル1319。古式岩。古式岩とは兵庫県西宮市にある心霊スポット。森の中にある巨岩。昔頂上から煙が出ていたようで灯台の役目をしていたらしい。豊臣秀吉の命令で石材取りにのみを入れた石膏が岩から吹き出した熱水で火傷の末死亡したという。その時ののみの跡が今でも残っているらしい。またこの岩を砕こうとすると祟られるといった噂もある。心霊スポットファイル1320。有馬街道。
有馬街道とは兵庫県神戸市にある心霊スポット。夜に通ると霊が現れて車両事故を起こすという、車道に女の霊が現れる、女の霊が車に乗ってくる、車に黒ずんだ手形が無数につくといった噂もある。